皆さんおはようございます。 PS5 Pro には PS4 のゲームの画質を向上させるなんと 8K オプションが実は備わっていたことが追加で判明しました。こちらにつきましては先日 PS5 Pro も 8K には非対応ではないかと、またスリム版の PS5 のカバープレート、こちらを流用することができなくなったことが判明しました。で、こちらについては、もちろんですね、 8K の表示っていうところに関しては、どうやらね削除されていることは間違いはなく、なんかこれだけ見てみると 8K 非対応っていうことが、想定されていたんですが、ただ実際問題としましては、どうやらねビデオ出力設定には依然として 8K 出力のオプションがですね表示をされていたと。ですのでそういった機能がですね実は内部では備わっていたことが判明しました。だからパッケージ版の方には、8K 解像度には対応しませんみたいな、対応しませんというより、もともとね 8K の表示がされていたんですが、それが削除されてしまっている状況なんですけど、ただ PS5 Pro をですね起動させるとオプションのところに 8K のその表示があったっていうお話なんですよ。今回の内容っていうのはなぜですね当初 8K に対応しているその 8K のマークが PS5 Pro のパッケージに印字されていたのに、それがこの土壇場のこのタイミングで削除されてしまったのか謎ではあるんですが、普通に考えると 8K に非対応になったからパッケージの表示のところから 8K っていう印字を、なくしたみたいな、そう考えられると思うんですけど、ただオプションに普通に 8K 出力の、機能がですね備わっているんであれば、別にねこれパッケージから消す必要性ってないのに、なんかここのムーブに関してはソニー SIE のこの動き方ムーブっていうところが謎であると、そういった指摘が今されております。ここに関しては本当に謎だからね。ね、8K に対応しているんかいっていう。これはね、驚きの発見というか、じゃあなんでパッケージからこれ 8K の表示消してしまったんだっていうお話なので、ちょっとここにつきましては謎ではあるんですが、今、足元このような情報が出てきております。またですね、この機能にはおそらく 8K 対応ディスプレイが必要であり、これはね、当たり前ではあるんですが、でこれについては現在でも一般的ではなく、そもそもね普及なんてほとんどしていないんですよね。例えば 4K テレビみたいな、そういったね、テレビを持ってる方いたりとか聞いたことある方って多いと思うんですが、 4K みたいな。一方でこちらが 8K みたいな、もちろんその家電量販店ヨドバシカメラとかに行けばあるんだけど、それが売れているかどうかって言われると全く別の話で、全然ねこれが普及していないんですよ。シンプルになんか一般的なユーザーであったり、いわゆるその第三者一般人から見た時に 4K と 8K の差って、確かに 8K 綺麗に見えるんだけど明確な差がわからないみたいな、もうすでに 4K の時点で完成されてしまってるから、なんかね目を凝らしてみないとわからんみたいな、言われないとわからんみたいな、それぐらいの差しかないんですよ。でそのことからですね、 8K 対応ってそもそもそんなに金ね払って買うべきものなのかっていうユーザー側の反応があり、結果としてこの 8K テレビとか 8K モニターっていうものはそこまで普及していないと。もちろんですねゲーマーみたいなマニアックな方であれば全然違うじゃねえかっていうかもしれませんけど、ただそういったのに興味がない一般人からすると何が違うの、多分そんぐらいの差なんですよ。これはね一般人というか普通の人であればそういう反応ですよね。なので全くねこれ普及しておりませんので、それを考えるとじゃあ 8K に対応する意味ってあるんだっけみたいな、そういった話があり、で結果としてこれ PS5 Pro で不必要ではあるので、この機能っていうのが削除されたんじゃないかと言われておりましたけど、ただオプションとしてはしっかりと留保されてるみたいなので、視力機能ではないんですが、ただ粋な計らいではあるんですけど、ただ 8K のね出力オプションなるものが、機能としては備わっているので、ここについて共有させていただきました。
まあ別に 8K に対応しているからといってそんなになんか大きなアドバンテージがあるかって言われると、まあそうではないので、へーみたいな、まあそれぐらいの温度感かな。で、ここからが重要で、もう一つのアップデートにはなんとね、既存の VRR、 こちらのサポートに加えて PS4 ゲームのパフォーマンスに関する新しい設定が実は含まれていると。これっていうのが、PS4 ゲームの改造品質、まあ要するにグラフィックとか、ゲームの体験価値全体をですね、向上させる、そのような新しい設定が実は対応済みであると。ですので、この PS5 Pro で PS4 のゲームをすることによって、PS4 で遊ぶより、より高グラフィック、高体験価値をね、味わうことができると、そういったことがこちら、示唆されております。ただ一方で特定のゲームでは問題が発生する可能性があるそうなので、必要に応じて無効にすることができるオプションともなっておりますので、ここはね、明確に住み分けをした方が良いんじゃないかっていうことが言われております。だからまあ予想はされておりましたけど、 PS4 のゲームもね、かなりの高グラフィックで遊ぶことができるそうなので、まあそれはそうだろうなと思っていたんで、ここもね別に驚きではないんですが、ただこういった新たな機能等がね含まれておりますので、だからまあスペックだけでは判断することができないということですね。つい先日この PS5 Pro のこのスペックリークされましたが、まあリークっていうかね判明されましたが、ただ一方でこの PS5 Pro スペックだけではなくて、こういったその付加価値がねありますので、それを加味してね、この PS5 Pro っていうものを判断しなければいけないと。まあ言ってもですね、既存の PS5 とはそんなにね、やっぱり変わらないからさ、まあ比べようがなかなか難しいところではあるんですが、こういった機能もね、備わっているっていうお話でございます。まあ 8K オプションとかもそうだけど、結局なんかオーバースペックなので、なんかその、すべての機能をですね、まんべんなく、使用することができる、そういった環境の方がいるんであれば問題はないと思いますけど、結局なんかここにつきましては部分的っていう形になりますので、多くの方がね体験できるかっていうとそうでもないからさ、まあなんかこれを見てみると、まあスペック以外のところでこの PS5 Pro って勝負したいのかなと思ってはいるんですが、結局なんかそこの恩恵受けられる方って限定的なので、まあそこまでなのかなと思いましたね。まあこれで12万円出すかって言われるとどうなんだろうな。結局なんか無駄な機能がもりもりついて値上げしましたっていうような感じに見えてしまいますので、まあグラボの性能向上約 40% 認められておりますから、もちろんゲームをねプレイする上では全然ねフレームレートって観点では変わってくるかと思いますけど、ただその分ね消費電力が増えていたりとかもするし、結構厳しいですよね。っていうか消費電力がなかなかすごいんだよな、この PS5 Pro。 まあ昨今電気代がね高騰、こちら話題となっているかと思いますが、時代に逆境する、省電力ではなくて高電力のゲーム機コンソールとなっておりますから、個人的にはなんかその省電力型のゲーム機みたいな、そっちを出した方がね今の時代受けそうな感じがするけどね。まあ、例えば電気代がさ、これからその減少するみたいな、値下げされるみたいな、そういった可能性って極めて低いわけで、高くなることはあっても安くなることってないと思うんですよ。それだったらなんかね、省電力、例えば従来のゲーム機と比べて、3割4割ぐらい省電力でゲームをプレイできますみたいな、なんかそういったね座組で売った方が売れそうですね。なんか車で言うとあれかな、なんだっけ、忘れたわ忘れましたわ。なんかね、既存のそのなんだろう、エネルギー効率を良くしたその車種っていうものが昨今ですね結構出ておりますので、まあプリウスとか代表的な例ですよね。まあそういったところでやっぱりその燃費みたいなところも今後重要となってくるかと思いますので、なんか機能ももちろん突き詰めていくのはいいんですが、ただ今後はね燃費っていうところも一つのファクターとしてね、評価されていくことになるのかなと思いました。ちなみに Xbox はねあまり語られませんが、結構省電力で、起動してくれるんですよね。それこそ PS5 Pro と比較して
2割以上ね、省電力で、なんとね、動かすことを、動作させることができるんですよ。だからまあそういった意味でもね、Xbox ってかなり優秀ではあるんですよね。はい、まあそういったところで今日の動画この辺りで終わっていきましょうか。まあ 8K モニターとか 8K テレビとか持ってる人ってほとんどいないもんね。まあ結局そのゲーム機が対応していてもモニターが対応していないと全く意味がないので、ここのところはですね、しっかりと留意しておく必要があるかと思いますね。だからまあ 8K 対応してるわ。よっしゃー、これは最強だと思って起動させてみても、あれ全然変わってねえじゃねえかって話になってしまうから、これからの時代ね、モニターのこの機能にもこだわっていかなければいけないので、例えば安いモニター使ってますっていう方であればほとんどね機能発揮することができませんから、結局なんかね宝の持ち腐れみたいな感じになってしまいますから、まあ、PS5 Pro とか、高スペックのゲーミング PC で買うんであれば、やっぱりそれなりに、いいゲーミングモニター購入するべきかなと思いました。はい、まあそういったところで一旦動画終わりましょうか。お疲れ様でした。ではまた、バイバイ。